今日は加須市に来ております。これから、この常緑山帽子の、剪定と、支柱の設置を行います。台風でちょっと傾いてしまって、支柱を、そのために設置します。これから始めます。今日は加須市に来ております。常緑山帽子の、剪定と、支柱の設置が終わりました。きれいになりました。台風により傾いてしまった木を、起こしてきれいに、なりました。これで、2万くらいです。